Hi everyone, welcome to my channel. My name is Momo. こんにちは、Momo です。今日は Doner Kebab トルコ料理ですね。を作りながらダイエットについていただいた質問に答えていきたいと思います。Alright, so I hope you enjoyed this video and let's get started. まず最初にガーデングルメイの、イタリアンチキンを細かく切っていきます。これヨーロッパに住んでない方でこれないよっていう方は普通のお肉とか使っていいし大豆ミートを使ってもいいしひよこ豆とかで代用しても全然大丈夫です。好きなタンパク質を使っていってください。はい、何も使わなくても全然大丈夫です。もうなんか中に入れるものは好きにアレンジしていってください。はい、何を使ってもすごく美味しくできると思います。はい、そしたら今度は野菜を切っていきます。今日使う野菜はきゅうりとトマトと赤キャベツとレタスと赤玉ねぎです。はい、でもこれも本当に自分の好きなものを使ってて全然大丈夫です。お店によってはフェタチーズを使うところもあったり、うん、なんかお店によっていろいろ違うので、まあでも定番の野菜はいつも入ってる野菜はきゅうりとトマトと赤キャベツとレタスな気がします。あと赤玉ねぎかな。はい、なのでまあ好きな野菜を切ってってください。皆さんルーヌルって食べたことありますかね？日本ではどちらかというとケバブの方が人気な気がするんですけど、はい、こっちのドイツとかではすごく有名で、もう本当にどこに行ってもこのルーヌルショップっていうのがあります。はい、そしたらさっきのなんちゃってチキンを油で炒めていきます。そしてラップス用のこのパンですね、も温めていきます。あんまりね、固くしすぎると崩れちゃうので、まあ、中途半端に、なんか真ん中ぐらい、温かいぐらいに温めるといいと思います。はい、そしたら他の野菜も全部切っていってください。私が今日使う赤玉ねぎはもう元々自分が作ってるピクルスなんですけど、まあ、ピクルスを作りたくない方は普通に赤玉ねぎを細かく切ってて全然いいと思います。はい、こんな感じで野菜は出来上がりですね。あとは次はソースを作っていきます。このソース、ディルを入れるのが一番の、なんだろう、ポイントなので、ディルは忘れないようにしてください。そしたらこれとニンニクと自家製マヨネーズ、自分で作ったマヨネーズと、メープルシロップ、オリーブオイルと、チリパウダーと塩コショウを混ぜていきます。この自家製マヨネーズの作り方は私の電子レシピ本のクッキングスモーモーのレシピ本に載っています。今ちょうど10月の終わりまでは、すべての電子レシピ本セールをやってるので、ちょっと興味あるなっていう方はぜひ今チェックしてみてください。今が一番安くなっています。はい、他にも Cooking with Momo 以外にも Oatmeal Sweets とか Everyday Recipes の、他の2冊もセールになっています。Oatmeal Sweets は、YouTube に載っていないオートミールを使ったスイーツのレシピがたくさん載っています。本当に一番人気で一番おすすめです。はい、で、Everyday Recipes は普段私が食べているご飯がもうたくさん載っていますね。はい、野菜を多めに食べたいなっていう方、野菜料理を探している方にすごくおすすめです。で、Cooking with Momo のレシピ本は、私が最初に作ったレシピ本なんですけど、こういう自家製マヨネーズだったり、自家製ナンプラーとか、自家製オイスターソースとか、結構ソースとか、スムージーとか、スープとかたくさん載ってるレシピ本になっています。はい、興味のある方はぜひぜひチェックしてみてください。Alright, まあそんな感じでさっきのソースをこのパンに乗って野菜とチキンを乗せたらドゥーナーの出来上がりです。すごい簡単にできるし、これは本当に、なんだろう、いろんなところに持ち運びもね、簡単にできるので、おすすめです。あと野菜もたっぷり取れるので、ものすごくおすすめです。はい、今日はこれを2個作っています。なんか2個多く見えるかもしれないし、まあ結構多いんですけど、でもなんかほぼ野菜なので、結構軽く食べられる気がします。はい、そしたら真ん中を切って出来上がりです。今日はダイエットについて語りながらこれを食べていきたいと思います。皆さんいつもたくさんの質問ありがとうございます。興味のある方はインスタでいつも質問を募集しているので、ヨガウィズモーモーで探してみてください。Hi everyone! 今日は、ディナーを作ったので、これを食べながら皆さんとチャットしていきたいと思います。チャットするのは第3段目ぐらいかな ?4 段目ぐらいかな忘れちゃったけど、第3段か4段のチャットをしながらご飯を食べる、エピソードを始めていきたいと思います。はい。こんな感じです。ちょっと見た目微妙かもしれないんですけど、見た目悪いね。はい。ちょっと美味しくなさそうに見えるかもしれないけど、めちゃめちゃ美味しいドゥーナーなので、ぜひ皆さんも作って一緒に食べながら話せたらなっていうふうに思います。Alright, so let's get started! まず最初にいつも通りちょっと話す前に食べていきますね。本当に。これは結構ね、ドイツですごく有名で、もうどこに行ってもドゥーナーは売っています。前住んでたところに、なんだろう、セイタンを使った豆腐、大豆を使ったお肉のやつがあって、あとはよく
行ったらファラフルとかも売ってるので、そう、ベジタリアンの方とかもね、全然食べれるものがたくさん売っています。はい。アルミホイルあんまり使いたくないんだけど、今日はちょっと形を良くするために使いました。はい、こんな感じです。中にはね、いつもいろんな野菜が入ってて、野菜いらないやつとかを、あ、それはいりませんとか言えるし、自分の好きな中に入れる野菜を選べるし、あとは、なんだろう、私いつもポテトと一緒に買ってます。こういうね、あの、ケバブとか、こういう、なんて言うんだろう、日本語で、ドゥーナー、これを売ってる店に行くと、すごい美味しいね。揚げたてのポテトを出してくれるので、ポテトも一緒にオーダーすると、すごく美味しいので、ぜひぜひ、ヨーロッパに来た方はやってみてください。ドイツのベルリンのムスタファ・ドゥナーだっけ、ケバブだっけ忘れちゃったけど、そこら辺が結構有名なので、ドイツに来た時もぜひケバブとか食べてみてください。はい。美味しい。これ結構なんかどっかに行く時とか、結構長い間車とかに乗るなっていう時、作って、車の中でも食べれるし、食べやすいし、あとお弁当とかに持っていくのにもすごくおすすめです。うん、まあ、いつも結構味を変えてるんですけど、今日はね、私の大好きな、ここで何回紹介するのっていうぐらい紹介してる、今日はガーデングルメイのチキンの、なんだろうこれ、なんちゃってチキンのイタリアンスタイルですね。イタリアのハーブがついた、チキンを買ってみました。結構これね、ケバブ用のお肉みたいなやつがスーパーとかで売ってるんですよ。ケバブ用のスパイスがついたやつ。でもね、それは個人的にはあんまりおすすめしなくて、そんなに美味しくない気がするんですよね。なんか変な味がするから私好きじゃないので、今回はこれを選びました。あとはいつもなんか何の味もしない、大豆ミートに自分の好きなスパイスを入れたり、パプリカパウダーとか、キュミンパウダーとかを入れて、作ったりしています。はい。なのでね、ぜひ、これ結構合うので、このイタリアンのやつが結構、このケバブには合うのでおすすめです。あとね、野菜もたっぷり取れるんですよね。それもいいところです。日本でも最近はなんか歩いてるとよくケバブショップとか見つけるので、日本でも結構人気なのかなというふうに思ってます。皆さん食べたことありますかね？あと、この間はお祭りとかにもケバブあった気がする。うん、美味しい。ちなみにこれをヨーロッパで作りたい方は、トルコ系のスーパーに行くと、このパンのやつが売ってます。自分でもまあ作れるんですけどね。でも、なんか普通のスーパーに売ってるトルティーヤとはちょっと違うんですよ。普通のスーパーに売ってるトルティーヤって結構小さくて、こういう巻き系、なんかラップを作るときにすごい大変だと思うんですけど、あの、このドゥナー用のこのパンはすごい大きいので、すごく、おすすめです。トルコ系のスーパーに行って買ってみてください。ちょっとサイズの比較してみますね。これがトルコ系のスーパーのこのドゥナー用のこの生地です。で、これが普通のスーパーに売ってるトルティーヤなんですけど、こんな感じ。全然違うのサイズが。こんな感じですね。そう、ドゥナーのやつの方が全然大きいので、こういうラップスとかブリトーとかを作りたい方は、このドゥナーの方を、選ぶのをおすすめします。はい。あと私これ結構ね、自分でこうやって切って、すごい細かくナイフで切って、本当に細かく切って、で、なんか油を入れて味付けするんですよね。なんかニンニクとかいろんなスパイスを入れて、で、今言ったっけ、油につけるって。油につけて、油で揚げるのもいいし、あと油をつけて、オーブンに入れるとね、カリッカリのなんか、パンのなんか、なんだろう、サラダとかの上に乗ってるパンみたいな感じのものできるし、あとおやつでなんか、ポテトチップスみたいな感じですね、のが出来上がるので、すごくおすすめです。もうとりあえず細かく切って、油つけて、スパイスを乗せて、オーブンに何分か入れる。または、そのまま油をつけないで、フライする。軽く油でフライすると、本当に美味しい、なんか、ポテトチップスじゃないけど、なんかチップス、クラッカー系のものができるし、それをサラダとかの上に乗せたり、映画を見ながら食べたりするのね、すごくおすすめなので、ぜひぜひやってみてください。はい。I'm so hungry. 今日はすごいお腹空いてるので、もうちょっと食べてから話しますね。は
い、それでは結構食べたので、ちょっと質問に答えながら、これから、もっと食べていきたいと思います。はい、今回のテーマは、ダイエットとか体づくりですね。結構ダイエットとか体づくりについてのエピソードを、作ってほしいっていうリクエストをもらったので、一番多分多かったリクエストなのかな。なので今日はダイエットと、体づくり系のエピソードにしていきたいと思います。はい、他にもね、たくさんのアイディアをもらってるので、この後とかはもっと皆さんからもらった他のアイディアとかにもついて話していきたいと思います。はい、でも今日のトピックはダイエットとか体作りです。ちなみにこれね、穴開いてるわけじゃなくて、こうやって使う服なので、はい、穴が開いてないですよっていうことですね。はい。I feel like this is so uncomfortable. これさ、なんか、これ使う人いるのかな？何のためにここ穴開いてるんだろうっていつも思うんだけど、手洗う時とかこうなってるとさ、洗えないじゃん。だから、不便だなと思いながらいつも無視しています。そしたらね、大きな穴が開いた人みたいになっちゃうんですけど、まあ、そんな感じで、気にしないでください。はい、ダイエット系の質問ですね。本当に今回もたくさんの質問をもらったので、いつもね、話しすぎて、もう最近の動画30分とか45分ぐらいになっちゃったので、今日はなるべく、早く答えたいし、まあ、たくさんの質問に答えたいけど、あんまりこうバカみたいにね、質問に答えてる場合じゃないなっていうことを最近学びました。はい。なので、ちゃっちゃと答えていきたいと思います。はい。最初の質問ですね。運動後の食事っていう、質問なのかな？これをもらいました。運動後の食事ですね。結構なんかヨガの後何食べてますかとか、体を動かした後何食べてますかっていう質問ももらうんですけど、あんまり私別に運動したから何か食べるとか、運動したかしてないかで食事っていうのがあんまり変わらないかもしれないです。まあでも、運動とかして、例えばランニングとか行って帰ってきたら、一番なんか早く何かを体に入れたいというか、すごいお腹空いてる時が多いので、スムージーを作ったり、すごい簡単にできるスムージーを作ったり、あとは、冷凍庫にたくさんのね、オートミールのスイーツが入ってるので、そういうのを、食べたりしています。はい。で、それをなんか食べながら、次のご飯を作るっていう感じですね。なんか基本的に私ご飯作るときっていつもなんかお腹空いちゃって何かをつまんでご飯作ってることがすごく多いんですけど、まあそんな感じです。なんか運動したら最初の2時間、運動した後の最初の2時間ぐらいは吸収率がすごいなんか高いから食べるものを気をつけないといけないっていうのも聞いたことあるし、その時にプロテインを必ず飲まないといけないとかも聞いたことあるんですけど、私はそういうのはあまり気にしてないですね。はい。まあ、もともとそんなになんか運動した後にジャンクフードを食べるっていうことはそこまでないかもしれないです。普通の食事をしますね。はい。そんな感じです。そこまで気にしてないです。何が美味しいってこれね、ソースがすごい美味しいんですよね。ディルがめっちゃいい感じに効いてます。紫キャベツからね、ものすごいなんか紫のものが垂れてくる。はい、次の質問。バストを小さくせずに痩せるにはどうすればいいですかっていう質問です。バストの質問ですね。私答えていいのかわからないんですけど、私が個人的にすごく思うのは、なんか昔私がダイエットしてた時に食べないダイエットをしてたんですね。食べないっていうか、なるべく食べないダイエットをしていて、本当にカロリーの量とか、1日のカロリーの摂取量がものすごく低かったんですけど、その時はなんか痩せるんですけど、バストももう胸がね、なくなっていくんですよ。もともとないのに、もうさらにこうガリッガリになって、本当になんかここら辺骨みたいになっちゃうっていう感じだったんですけど、でも最近思うのは、どちらかというと今別にカロリーとか抑えてないで、しっかり食べて、筋肉をつけてるとですね、バストはなくならないのかなっていうふうに私は、最近感じますね。なので、食べないダイエットとか食事をすっごく減らすっていうよりは、しっかり食べて、筋肉をつけたダイエット法、痩せ方をするとバストはなくならないのかなっていうふうに思います。まあ多少ね、バストなくなっちゃうことは痩せると普通のことだと思うんだけど、でも食べないダイエットよりはしっかり食べて、筋肉をつけた方が綺麗なバストは保てるんじゃないかなっていうふうに個人的には思います。どうでしょう？はい。私はね、そもそも最初からすごくバストが大きいわけじゃないので、そんなにね、大きな変化っていうのが見えないかもしれないんですけど、まあでもそういうふうに感じました。はい。参考になったらいいなっていうふうに思います。なんか大人になってくるとすごい難しいですよね。昔は私、なんか痩せてた時、10代とかに痩せようとした時、そこまでなんだろう。なんか気持ち悪い痩せ方みたいにはならなかったけど、今ね、大人になってすごい思うのが、なんだろう。今痩せるとね、なんかげっそりしちゃうんだよね。だからそんなになんか魅力的な体にならないのか。で、なるべくなんか変な痩せ方をしないようにしています。はい。
次の質問。そんなに食べてないのに全然痩せないのはなぜでしょうか？やっぱり運動？これはですね、私が、まあ、これも私の経験談なんですけど、そんなに食べてないのに全然痩せないのは多分代謝が悪いからなんじゃないかなっていうふうに思います。結構筋肉つくと代謝が良くなって、そうすると結構痩せやすい体になると、痩せやすいっていうか、まあ、そう、痩せていくと思います。逆に筋肉とか何もついてないと、食事減らしただけで、そこまで私はなんか痩せないのかなっていうふうに思いますね。私昔すごく細かった時は、全然食べてなくて、その時にすっごい便秘だったんですよ。なので、なんだろう、体重はまあ落ちるけど食べてないけど、でもなんか難しかったんですよね。で、今はしっかり食べてるから、しっかり出すものは出してるから、すごくなんか、なんだろう、代謝が良くなって痩せやすいのかなっていうふうに思います。はい。なので、運動は絶対にした方がいいと思います。別にね、マラソンを走るとは言ってないですけど、1日とか1週間に何回かはしっかり汗かいて運動するのがいいのかなっていうふうに思いますね。筋肉つけると痩せやすくなると思います。なんか男の人を見ててさ、男の人ってすごい痩せやすくて、女の人ってあんまり痩せやすくないっていうのを気づく。なんか分かりませんかね、私は兄とか弟とか旦那を見てるとすっごいなんか男の人って痩せやすいなっていうふうに思うんですけど、それって多分もともと男の人って筋肉たくさんあるから何もしてなくてもすごいなんか体力を消費してるんですよね。で、逆に女の人って筋肉をつけてないと、まあみんながみんなそうって言ってるわけじゃないですけど、女の人で筋肉がないと、まあ男の人も筋肉ない男の人もそうかもしれないけど、多分痩せにくいと思います。なぜならなんかもともと代謝が良くないから、だから代謝を上げるのはすごく大事だと思うし、代謝を良くするためには、筋肉をつけることがすごく大事だと思います。はい。私のキッチン、こっちが全部窓なんですけど、山なんですよね。めちゃめちゃ綺麗です。で、鳥がねたくさんいるので、鳥がたくさん飛んでいますあ、どうでもいいね。はい、次の質問に答えていきたいと思います。次の質問、太らないためにしていることは何ですか？太らないためにしていること。まあ、別になんか、今あんまりそんなに考えてないですね。昔とかはなんか太らないために何をしなきゃとか思ってたけど、今はもう本当に何も考えないで、普通になんか食べたい時に食べて、食べたくない時に食べないでっていう感じです。まあでも気をつけてることは、健康でいたいので、私は80歳とか90歳になっても普通に歩いてたいし、普通に走ったりしたいので、そのためには、体を動かしてたり、体を固めないようにストレッチとかするのはもちろんだし、あとはなんだろう、食事は気をつけてますね。自分の、私は太らないというよりは自分の肌のために結構これやってることが多いかもしれないです。はい。なので、食事はなるべく自炊するように、外食をあまりしないっていうことと、あとはなるべく何かを作るときは野菜を多めに加えて、こういうものを作るとか、っていう感じです。はい。次の質問、ももさんはもともと太りやすいですか？美意識はどこからインスピレーションを受けてますか？っていう質問ですね。もともと太りやすいか、私ね、個人的にあまりこう太りやすい人と太りにくい人っていうのをあまり信じていなくてですね、結構みんななんか普通にいっぱい食べれば太ると思うし、みんなあまり食べなければ太らないっていうふうに思うし、筋肉の量とかでも変わってくると思うんだけど、そう、そんなになんか私はもう生まれた頃から太る体質だとか言ってる人のことはあまりなんか信じないかもしれない。いや、多分食べ過ぎてるんじゃないっていうふうに思うし、逆に私は生まれつき全然太らない体質なのっていう人は、まあ、中にはね、いるかもしれないけど、大食いファイターとかの人たちはいるかもしれないけど、でも基本的になんか太りにくい人って見てるともう生活がね、太らない生活をしてるんですよ。で、逆になんか太りやすいって言ってて、太ってる人たちって生活を見てれば、あ、なんか太ることをしてるなっていうことが、私はなんか見ててすごく思うので、そう、太りやすいとか太りにくいとはないと思うし、私自身もなんか太りやすいとか太りにくいとかも特にないと思います。普通に食べ過ぎたら太るし、そう、運動とかも何もしないで代謝がすごく悪かったら普通に太るしみたいな感じなので、そう、太りやすい体質か太りにくい体質かって言われたら別になんかどちらでもないかなっていうふうに答えちゃうと思います。意味わかりますかね。そう、だからなんか太りやすい太りにくいとかじゃなくて、本当にもう何をするか、自分の生活、ライフスタイルが大事なのかなっていうふうに思います。はい、あとインスピレーションですね。インスピレーションは、
なんだろう、まあ、結構なんか周りにいる人たちがみんな運動をしている人たちなので、旦那もそうですけど、私の兄弟とかもね、兄と弟もすごくスポーツ系だし、すごいもう小さい時からずっと運動してきたし、両親もそんな感じなので、そう、なんか家族とかにインスパイアされることもあるかもしれないですね。はい、インスパイアされるというか一緒に運動したりしています。はい、日本に帰る時は弟を、実家に来てもらって、で弟と私と兄もたまに読むんですけど、兄は基本的になんか、あ、今日ジム行ったからいいやみたいな感じで断ってくるけど、兄とが来るときは兄と私の母と父もね、サボりながらなんかたまにやってくれるけど、あとは旦那とかが日本に来ると一緒に運動したりするので、そう、家族でみんなでなんか運動することが多いかもしれない。はい、でインスピレーションは本当に周りにいる人たちで、すごく体がいいなと思う人たち、結構周りにいる人みんないい体をしてる気がするので、そういう人たちにインスパイアされてますね。なんか見ててかっこいいなっていうふうに思って、自分も頑張らなきゃなっていうふうに思います。はい、はい、運動が続きません。日常生活で取り入れられる動きはありますか？歩く時の姿勢など。歩く時の姿勢とか全然いいと思います。あと歩くスピードの速さとかを速くしてみるのもすごくいいと思うし、運動がね続かないって言ってる、相談もたくさんあったんですけど、運動続かない方はまず最初に自分の好きなものを探してみるのがすごくいいと思います。運動って言ってもね、いろんな種類があるので、スポーツをやるとか走るとかもあるし、ジムに行くとかもあるし、ヨガをやるとか、ピラティスをやる、キックボクシングをやるとかも、本当にいろんな種類の運動があるので、その中の自分の好きなやつをしっかり探すこと。全然好きでもないのにランニングとか毎日してたら続くわけがないんですよ、好きじゃないから。なので自分の好きな運動っていうものを探してみると続くのかなっていうふうに思います。あと私みたいに結構飽き性の人は、なんだろう、1個の運動が飽きてきたら変えるっていうのもやっといた方がいいかもしれないです。例えばすごいピラティスにハマってたのに、なんかちょっと飽きてきたなと思ったら、じゃあちょっとヨガを習ってみようかなみたいな感じで、ヨガを習って、なんかちょっと飽きてきたなって言ったら、じゃあジムに行ってみてみたいな感じで、私は結構本当になんかいろんな運動を変えるようにしてますね。飽きるとすぐ変えます。はい、そうするとね、なんか楽しいので、いつまで経ってもなんか楽しいので、いろんなものを取り入れてみてください。そして自分の合うものを探してみてください。はい、次、食欲コントロールする方法知ってますか？ついつい食べ過ぎちゃう、たまにじゃなくてほぼ毎日。この質問もめちゃめちゃ多かったです。食べ過ぎちゃうっていう質問がすごい多かったですね。これは、まず最初に一つ私が一番いいなと思うのが、ながらみをやめるってことですね。何かをしながらこうやって食べてると、やっぱなんか脳にお腹いっぱいだよっていう合図っていうのが来るのがすごく遅くなっちゃうので、そう、ながらみはやめると結構食べ過ぎっていうのを防げるのかなっていうふうに思います。とか言いながら、私はね、普通にご飯食べるとき何かを見ちゃいます。はい、でも見てないときは本当にすぐお腹いっぱいになる気がするので、そう、何かをやりながら、テレビを見ながらとか YouTube を見ながらご飯を食べてる方は、まあ私はね、一緒にご飯食べましょうとか言ってる側なんですけど、でもそういうことをしてない方が食べ過ぎないと思います。あとはね、本当に私が個人的にすごく思ったのが、私が食べ過ぎてた頃、今でもまあ食べ過ぎちゃうことっていうのはあるんですけど、そういう時のことを思い返してみると、栄養素が足りてなかった時が多いんですよね。一時期私、脂質とかをあんまり食べないっていう食事方法をとってたんですけど、その時になんかいくら食べても全然お腹いっぱいにならなかったんですよね。なのでひたすら食べていました。で、ある時に私、ヨガの留学行った時に、アーユルヴェーダの先生に、あなたは脂質が全然足りてませんっていう風に言われて、もっと油とかを取った方がいいよって言われて、そう、それを取るようになったら、本当になんかびっくりするぐらい結構お腹いっぱいになる、スピードがすごく速くなったんですよね。なので、もしかしたら全然こうなんかお腹いっぱいにならないで食べ過ぎちゃう方は、お腹いっぱいなのに食べ過ぎちゃう人って、何かの栄養素が足りてないから自分の体がずっと食べ続けてるのかもしれないから、しっかり炭水化物をちゃんと食べてるか、タンパク質、脂質をしっかり食べてるかっていうのを確認するのもいいかもしれないです。これ病院とかで行って血液とかの検査をしてもらうとね、自分の体に足りない栄養素とかも見つけられたりするし、自分の体に合ってない食べ物とかも検査できるので、それもね、結構おすすめです。はい、あとは私はダイエットをすごくしてた時から、今こうやってちゃんと食べれるようになった間は、本当にすごい、なんか多分体が今まで全然食べてなかったのに、いきなり食べていいよっていうことを自分のね、体にシグナルしたから、体がビビってすごく食べてた時期があったので、そういうこともあるかもしれないです。はい。まあ、いろんなことがあると思うんですけど、まずは、ながらみとかをやめてみるっていうことと、友達とかとご飯に行ってゆっくり食べるとかもすごくいいと思います。はい。ちなみに、
今日もですけど、これがめちゃめちゃ美味しいです。これもいつもと同じで多分ソイでできてるのかな。うん、大豆でできている、お肉になっています。お水と大豆と油と、あとはハーブとかでできてるそうです。もう本当にね、最近こういうのがすごく増えてきて、もうキープアップできないぐらいいろんなものを毎回試していますね。はい。これもね、パスタとかでに入れるのもすごくいいし、ラップスに入れるのもすごくいいし、うん、なんかご飯と一緒に食べるのもすごく美味しいので、ぜひぜひヨーロッパにいる方は試してみてください。はい。はい、まあ、そんな感じで、ちょっと今日もね、すっごい話しすぎたので、あと1、2問ぐらい答えたら終わりにしていきたいと思います。次の質問、自分の理想の体型はありますか？ももさんの体はバランスが良くて綺麗です。ありがとうございます。理想の体型はですね、昔10代の頃は本当にただただガリガリになりたいなと思ってたし、細ければ細いほどいいっていうふうに思ってたんですけど、今20代に入ってからは私はどちらかというと筋肉のある、体が好きなので、イメージで言うとこれ邪魔ですかね。なので、まあ、20代になってから変わったことといえば、私はただガリガリになりたいとは全く思わないし、むしろガリガリになりたくないと思っていて、筋肉、程いい筋肉をつけながら、でもなんかムキムキすぎにもなりたくないから、ちょっとなんかふわっていうのを残したいなっていうふうに思っています。オリンピック選手の、例えば陸上選手とかバレーボール選手とかですね、そういう人たちの体ってすごい素敵だなっていうふうに思うし、水泳選手とかもね、すごいなんか綺麗な顔。体してますよね。新体操選手とかそういう系の体がすごく憧れです。はい。なのでしっかり筋肉ついてるけど、なんかちょっと出すところはしっかりあるっていう体が憧れますね。はい。でも私はね、バストが結構小さいので、そういう自分の理想の体には結構なりにくく生まれたんですけど、まあでも、ポイントは鍛えるところは鍛えて、でもなんか鍛えすぎないっていうように気をつけています。ムキムキにはなりたいっていうふうに思わないですね。はい。そんな感じの体を理想としています。はい。次の質問、体作りで気をつけていることはありますか？まあ、たくさんあるかもしれないけど、その中で多分一番私が気をつけているのは、これもまた10代の自分から学んだことなんですけど、体だけを気をつけるんじゃなくて、自分のメンタルの状態っていうのをしっかり、メンタルが安定していること、メンタルがしっかりなんか頭の中でもしっかりハッピーだっていうことを、大切にしています。なんか、10代の頃の私は本当にもうダイエットに真剣になりすぎて、もう体のこと、自分の体がどう見えてるかっていうのだけに集中してたんですね。なのでメンタルがボロボロでした。頭の中とかもうなんか全然ハッピーでもないし、もうなんかただただ辛いし、全然楽しくないしっていう感じだったんですけど、今の私はメンタルをすごい大事にしているので、ちょっとでもこれ自分のなんか体にきついなとか、自分のなんかメンタル的にこれは続けられないなとか、きついなとかいうことはやらないようにしていますね。はい。なので体だけじゃなくて、自分のなんか心の、状態も健康にするようにしています。体と心両方が健康な状態を保つように心がけています。はい。そうするとね、体もね、綺麗になる気がするんですよね。メンタルがどこに体作りと関係あるのと思うかもしれないんですけど、メンタルが整ってた方が理想の体に近づける気がします。はい。次の質問で最後にしようかな。はい。次の質問。ダイエット初心者は何からしたらいいですか？産後女性として見れないと主人に言われ。もうね、これはもうそもそもこの質問に答えるけど、そもそも主人の問題なんじゃないですかね。女性として見れないとか、そんなことを奥さんに向かって言う主人の方がありえないと思うんですけど、まあでもダイエット初心者さん、まあ産後なのでね、産後何ヶ月かっていうのも全然知らないので、本当にもう今産んだばかりとかいうから、感じだったら、あんまり運動とかはしない方がいいと思うんですよね。多分お医者さんにも言われると思います。運動しちゃダメだよと。あとお腹とかになんか無駄に変にその時期に鍛えちゃうと悪いんですよね。多分それなんかどっかで読んだことがある気がします。はい。まあでも産後は本当に一番体がすごくセンシティブな時だと思うし、なんかそんなにね、無理、産後に無理しなくても全然いいと思うんですけれどね。産後ダイエット悩んでますっていう質問今まで結構もらってきたけど、産後はそもそも自分の体よりももっとなんか自分の子供との時間を大切にした方がいいと思うし、そんなにね、なんか悩まなくてもいいのかなっていうふうに思います。はい。後からでもね、体作りはいくらでもできると思うんですけど、まあでもそれじゃあ質問に全然答え
えてないので、初心者さんですね。ダイエット初心者さんに私がおすすめすることとすれば、まずは本当にちょっとずつ始めるっていうことですね。5分から始めて、それを5分に慣れてきたら10分運動して、10分に慣れてきたら15分運動して、みたいな感じで、ちょっとずつ量を増やしていくっていうのもいいと思うし、あと普段の生活に何か運動を取り入れるっていうのもすごくいいと思います。例えば、いつも駅に行くときはバスで行ってるとか、いつも駅に行くときはタクシーで行ってるとかいう人は駅まで歩くとかでもいいし、普段スーパー行くときに、なんだろう、車で行っちゃうっていう方はそこを歩くに変えてみたり、本当にね、もう小さいことでもいいんですけど、普段やってる、ことをちょっと運動に変えてみる。歯磨きとかしてるときに少しだけなんかエクササイズをするとか、テレビを見ながら少しだけ足を上げてみるとか、本当にちょっとずつの何かから変えていけばいいのかなっていうふうに思います。はい。うん。あとはなんか歩くときも姿勢よく歩くと、お腹にグッと力を入れて歩くだけでも、全然こう自分の体が多分消費してるカロリーも全然違うと思うし、筋肉のね、筋肉もしっかり、つけることができると思うので、そういうなんか小さなことに意識を向けることも大事なのかなっていうふうに思います。はい。あとは結構エクササイズ動画を Yoga with Momo のチャンネルの方にも出してるので、ぜひぜひそれもやってみてください。はい。でも産後なのでね、絶対無理せず、まずはなんか子供のとの時間の方が全然大事だと思うし、旦那さんのその意見なんて、なんか関係ない。どうでもいい。旦那さんが自分のことを女性として見てるか、男性として見てる、女性として見れないとかさ、何をそんなのんきなこと言ってるんだろうね。はい。まあそういうね、ことを言う男の人が私すっごく苦手なんですけど、そういうことはね、絶対女の人に言っちゃいけないですよね。うん。絶対言っちゃいけない。そんなさ、産後女性として見れないとかさ、いろいろ言うならさ、じゃあ私が女性として美しくなるために時間が必要だから、その間あなたが子供を面倒見ればいいんじゃないですか、みたいな感じで子供を預けちゃう。預けちゃえ。本当に、なんだろう、ムカつく。なんか終わり方があんまり良くなかったかもしれないんですけど、まあそんな感じで本当に無理せず、産後はまずは自分の体が回復するのをね、のに集中した方がいいと思うので、そんな中今からすごい運動するとかはしなくてもいいと思うし、ストレスをためずに、うん、頑張ってください。はい、そんな感じですね。今日はなんだっけこれ、Dinner を食べながら、皆さんのダイエット系の質問に答えてみました。少しでも役に立ったらいいなというふうに思います。私のね、多分ダイエットに対する考え方って普通の人とちょっと違ったり、なんだろう、ネットで言われてるグルテンフリーをやった方がいいとか、夜は寝る前何時間は食べない方がいいとか、夜はご飯食べない方がいいとか、食後のなんとかかんたらみたいな、いろんなルールが世の中には回ってると思うんですけど、私が一番大事だなっていうふうに思うのは、本当に10代の頃の私はそれにすっごい惑わされて、いろんなことをやって、全然体に合わなくって、もう体も心もボロボロになったんですけど、20代からは本当に、どちらかっていうと、ネットとかの情報だったり、誰かの情報よりも自分の体を信じるようになって、自分の体と向き合うようになって、自分の体には何が合ってるんだろうとか、まあ、もちろん何々がいいよって言われたらそれを試してみるのは全然いいと思うけど、それを試してみて、自分には合わないなと思ったらやらなくていいと思うし、私は結構オートミールとかおすすめしてるけど、オートミールが自分の体に合わないなら全然やらなくていいと思うし、ヨガもすごくおすすめしてるけど、ヨガが自分には合わないとか、全然楽しくないと思うなら全然やらなくてもいいと思うし、本当に自分の体に合ったものを探すっていうのもすごく大事なのかなっていうふうに思います。あとはなんかいろんな情報を信じるよりも自分の体を信じる。うん。もう何回自分って言ったかわからないけど、そう、自分を信じるのが一番大事だと思います。はい。まあ、そんな感じで、役に立ったかわからないですけど、少しは役に立ったらいいなっていうふうに思います。今日の動画はここで以上です。Thank you so much for watching. いつも見てくれてありがとうございます。ぜひぜひこのドゥナーすごく美味しいので皆さんも作ってみてください。そしてヨーロッパにいる方はガーデングルメイのこのチキン、イタリアハーブのチキンもぜひぜひ試してみてください。Alright! Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this episode. 皆さん素敵な一日を過ごしていってください。バイバーイ!